はい、皆さんこんにちは。いつもご視聴いただきましてありがとうございます。今日もキャンプにやってまいりました。ただいまが、16時35分、気温の方が 13.1 度でございます。今日はですね、どちらへ来てるかと言いますと、静岡県にあります久野脇親水公園キャンプ場でございます。今日のテントなんですけども、小川のステイシー・ファルダ、去年は一度も確か使わなかったかなと思うんですけどね、久々に持ってきました。ちょっとね、ここのところ冷えてるのでちょっと寒いのかなと思ってですね、念のため、このスカート付きのね、ステイシー・ファルダ持ってまいりました。まあ多分これで大丈夫じゃなかろうと思いますけどね。そして今日はスタイルは、今日はちょっと、冷える可能性があるので、お座敷スタイルではなくてですね、ハイスタイル。テーブルもちょっとこれ持ってきました。そして椅子もですね、ヘリノックスの普通のタイプのヘリノックスを持ってまいりました。そんなわけで天気は曇っております。そうか。
トソースと同じか。